この番組は高崎市の企画提供でお送りします。毎回高崎市の旬の話題をお送りする高崎もぎたて情報。今回は今月の26日、27日に行われる高崎祭りを紹介します。まずは高崎祭り実行委員会実施本部長の広瀬一新さんにお話を伺います。今年の高崎祭りは4年ぶりの何も規制のない通常開催となります。今年のテーマは主人公一人一人の高崎祭りということで、ご来場いただく皆様が主人公となって高崎祭りを一人一人思い思いに楽しんでいただければなと考えております。夏休み期間中大変暑いですので、熱中症対策、実施本部でもしっかりと実施させていただきまして、お子様たちにも安心安全なお祭りを心がけて運営していきたいと考えております。今年の第49回高崎祭りは、来ていただく皆様が一人一人主人公となって楽しんでいただければと考えております。ぜひご来場ください。よろしくお願いいたします。続いて広報部門長の萩原新平さんにお話を伺います。第49回高崎祭りでは21台の山車と22基のおみこしが盛大に高崎祭りを盛り上げてくださいます。そしてその他のイベントといたしましては、子ども広場で高崎子どもテーマパークということで、ボールを投げたり写真を撮ったりというようなお子さんが楽しんでいただけるアトラクションを多数ご用意しております。またもてなし広場では開運高崎食堂2023夏ということで、高崎のうまいもの、こちらを盛大に勢ぞろいさせました。ぜひ皆さんこちらで美味しいものを召し上がっていただければと思います。8月26日土曜日19時半からは烏川河川敷にて大花火大会が開催されます。高崎の大花火大会は50分の間に1万5000発を打ち上げる大変スピーディーな花火大会となっています。他では見られないスピード感ある花火をぜひ皆さんこちらでご覧いただければと思います。この他にも大人も子どもも楽しめる催しが盛りだくさん。さまざまなイベントやグルメが祭りを盛り上げます。広報部門といたしましては、今年はフォトコンテストをインスタグラムにて開催させていただきます。皆さんがお祭り開催中に撮られた思い思いの写真をぜひハッシュタグをつけてですね、アップしていただければと思います。また今年はたくさんのお客様がご来場されることが予想されます。そういった方々が安全に楽しんでいただけるように、実施本部といたしましても精一杯お祭りを運営していきますので、どうぞ皆さん楽しみにしていてください。高崎祭りは今月の26日、27日に行われます。皆さんぜひお出かけください。この番組は高崎市の企画提供でお送りしました。